お、来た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 。え、しかもひし形だ。やった。ちょっと頼む、本当にグラスメーカーでお願い。はい、転生よろしくお願いします。ということで、本日は普通にゴリランダー使っていきたいんですけど、冒頭で見ていただいた通り、色違いが出たんですけど、グラスメーカーじゃなかったってことで、まあけど、せっかくだからちょっと使っていきてえけど、相手なー、これゴリランダー出しにくいなー。まあとりあえず先発、アシレーヌ、クルヨミで、ゴリランダー出しといて、まあけどね、ガホガエンとか来られるとね、正直しんどいとこではあるんですよね。で、相手もね、ゴリランダー出してくるとめんどくさいんですけど、全体的な刺さり見てラプラス入れて、で残り1枠、相手が結構物理多めなのかな。いやー、これ決まんないんで、ロトムとかにしときます。ちょっとガオガエンエースバーンあたりの受け、いやーけどね、受け成立するかわかんないんですよね、そのエースバーンに対して。対戦よろしくお願いいたします。どっちも確か物理型でしょ。だからそうなんだよな、ね、ギリギリまでね、デスカンを連れてこようか悩んでたんですよね、物理受け対策で。で結局置いてきちゃったんですけど、ドリューズとかの枠をデスカンとかでも良かったかもしれない。相手エースバーンから来るか。おーなし。おー、しかもこいつ色違いだ。お前あれだろ、それ色違いリベロだろ。お前ふざけんなよ、色違い御三家対決。お前やってやろうじゃねえか、お前殺すぞお前マジで。お前だけ誘えてさ、色違いさ、あ、しかもさ、あれなんだよ、ひし形なんですよね、実は。しかし、これ、すいません、帰ります。ごめんなさい。帰らせていただきます。しかもね、もうな、お前だけな、夢特性色違いをしっかり手に入れやがってよ。これちゃんと、トンボ帰りでゴリランダー帰っていって、今日なんか珍しいな、色違い御三家対決だ。これ、勝ちてえな。で、ここね、多分ね、相手、ダイマダイジェットしてくるか、火炎ボールしてくると思うんですよね。ダイマだけも1000個ともないけど、ビルドアップ。やばい、それは。ああ、なるほど。格闘タイプ、ビルドアップ。どうしよっかな。この方のエースバーン。ああ、なんかちょくちょく増え始めてるっぽいからな。ビルドアップで、A と B が上がったのかな。A と B 上昇。で次、ダイマしてくるだろうけど、ダイマ、ダイジェットかな。いやー、賞味やばいですね。これ、オバヒでワンチャン、いや、ダメだな。放電ですね。放電でワンチャン、マヒ狙いつつって感じで、飛び膝受けれなさそう。うわー、無理かー。これまずいなー。ちょっとやばいぞ。全部エースバーに抜かれる可能性がある。いや、とりあえずこれ、ラプ出して。いや、ラプダイマしかないから、なんとか、エースバーン止めないとダメだな。そっか、浮かんないかー。これ、ダイマー、大戦率打つしかないですけど。いや、けど、怖いのは、ビルドアップ飛び膝蹴りを、ラプラスが耐えるんかっていう。まあ、その、大、なんだろう。なんだっけ、ダイナックルも同様っすね。いやけど相手がダイマしてくる可能、いや、してこないな、この感じだと。してこない。で、そうなんだよな、結局、なんだっけ、ダイナックルよりも、飛び膝銀の方が火力出るんで、いや、ワンチャン、いやけどね、耐えなさそうだよな、ビルドアップ飛び膝切り、巨大ラプラス。ワンチャン外せ、マジで。頼む、外してくれ。それが一番よろしい。外せ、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 アイヘイ、あー、なるほど。相手で、シンプルに受けようという話か。なるほどな、賢い。いや、食らいすぎなんだよな、普通に。抜群でも何でもなくこのダメージだからな、バカみたいに食らうな。ってなると、これ普通に、飛び座がこの後ね、直撃するんですよね。直撃すると、死んじゃうんすよね。けどな、ゴリラでも受け入れねえだろうしな、これ。いや、しんど。そうなんですよね。前回俺が使ってたゴリランダー、グラスメーカーのやつだと、トンボ返りのところをウッドハンマーにしてたんですけど、じゃあ、畑落とすにしてたんですけど、まあ、畑いらねえかなと思って、今回は、あれにしてるんだけど、とりあえずここは、まあ、飛び膝外してくれるのを願うしかないかな。アイヘか。アイヘなら大丈夫だ、これ。じゃあ、とりあえず、こいつは突破できたけど、しんどいな、結構。裏によりますね。裏が、アシデンとか来てくれるとありがたいところではあるんだけど、なんかこうなると、ペロリームとかもいそうな、ペロリームが何してくるかちょっと、私は存じ得ないんですけど、とりあえずエースバン突破。裏のポケモンによるな、ちょっとエースバンに、キトム1匹と、この人のダイマックスを消費したのはかなり痛いところであるんだけど、ゴリランダーか。ゴリラ、ダイマックス。うわぁ、もうそのクラスメーカーマジで俺にくれ。ゴリラダイマックスの可能性もあるけど、普通にドラマアタックをしてくれるのであれば受かる。だからな、ダイマ大草原だとちょっとまずいかもしんないけど、S 向こうがもし振ってなくて、H に振ってるとかであればこっちが抜けるんだとは思うんだけど、いやけどさすがに
多少素早さ振ってるでしょうし、まあちょっと耐えるか怖いですね。か、ここ大魔大草原読みでゴリランダーバックでも全然よかったな。しかしながらあれだな、相手もそうだけどこっちもそうなんだけど、ゴリラあれっているのに、ゴリラエースバーンっているのに誰もね、こっちの方が早い、 OK、 あのゴリラとエースバーンっているのにやっぱりあいつはいないんですよね。なんだっけ忘れちゃった、インテリオンはやっぱりね誰も入れてないんですよね。ってなると、いやワンチャン耐えません、それ。ちょ、耐えてくれると嬉しいんだけど無理かな。うますぎる。いやこれ勝ったべ。あー、でこれでこっちの大魔ターンが切れるんですけど、多分ねフリドラで落ちるんじゃないかな。大魔ターン込み、大魔じゃねえわ、その、いやけど分かんないよな。じゃあここであれが上がったとはいえちょっと微妙なラインではあるが、いやけどどっちにせよ、ここで削っておけば、あと裏ゴリランダーでなんとかなるかなっていうのがあるんで、これフリードラで、いや落ちそうな気もするんですよね、なんとなく。弱点保険の2倍ダメージもありつつ、オッケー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 。ゴリランダー何もしないですけど今のとこ。さあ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 、で残り1枠に乗る。残り1枠でガオガエンとか、いやけどガオガエンが来た場合はバカ力でいいか。まあけどこれ相手がグラスフィールド張ってくれたんで、実質グラスフィールドゴリランダーですねこれ。さあそれ何、ペロッパフ、あペロッパフ来た、何何それ、何グラスシールド、あそれあれ、なんかグラスフィールドの時に発動する的なやつ。じゃあ防御が上がったか、じゃあできるだけここで体力削っといて裏に引いていきたいんだけど、うん、そうだな。これ、歌方のアリアの方が火力出ますね。ワンチャン、氷狙いでフリドラとかでも面白いかな。うわ、これやべえかもしれんな。ただ、素早さがおそらく、さすがにスカーフゴリランダを抜くことはないと思うんで、特攻上がり、特防上がり、防御1段階上昇ぐらいなら、多分ね、飛ばせないかな。そう、そんなことわかんないんだけど。おー、これは俺、あれだぞ。終わっちゃうぞ。終わっちゃうぞ。まあ、ここを攻撃してくると思うんで、まあ、ここはラップ退場でゴリラにあれさせてもらえますか、とどめさせてもらえますか。ドレインキッス、チュッパ。あ、ちょっと待って、これで回復されるか。オッケーオッケー。で、いや、いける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 。これゴリランダーでフィニッシュだ。オッケー。やけど、やっぱエースバーンの対策であれだな、結構、ヒーヒー言わされるな。これ、どうしようかな。ポケモン変えてこようかな、パーティーの。で、これでしっかりと回復していくと。じゃあ、最高打点のウッドハンマーとか打てば、これは終わりなんじゃないですかね。さすがに向こうが、まあ、どんだけ素早さが速いとはいえ、このゴリランダー、スカフ込みで最速のドラパルトまで抜けるようになってるんで、これウッドハンマーでフィニッシュっていう感じですね。さあ、え、早くない？防御ググンと上昇、ウッドハンマー。うっ。いや、これやばいかもしれんな。状況によってはちょっとやばいかもしれない。あ、じゃあこれドラマから入った方がね安全だったな。これどうだろう、相手がもしドリンキス耐えかな。ちょっと怖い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 、耐えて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 、オッケー。危ねえ。いや落ちるよな。わ、ちょっとわかんねえ、無理だこれ。急所急所急所当てろ、急所当てろ、急所当てろ、急所当てろ。いやこれちょっと厳しいかもしれん。これ終わったかもしれん。うわー、これさ、ドラマアタックから入るのが正解だったわ。体力回復、体力回復で、これもう一回ドリンキスしてくるってことでしょ、これ相手。大魔があればな、これ解除できたんだけどな。これだって相手ね、ドレインキス連打でいいもんね。これ急所当てるのを待つしかないぞ。わ、マジか。どんだけ早いのこいつ。え、だってさ、素早さ上昇しなくて、こっちも、スカフ持ってんすよ。オッケー。やったぜ。はい、対戦よろしくお願いします。これさ、もうさ、上から3匹でいいんじゃないこれ。このさ、最初、いやけどね、ゴリランダの刺さりがいいかって言われると、そういうわけでもないんだけど、ロトムが、まあ、ミトムはさ、ゴリラで見れるでしょ？で、エースバーンで、ドラパとカビを見れる。あとは、まあ、ヒヒダルマも、まあ、見れる。いや、これ、エースバーンが全部見れるんだよな。エースバーン飛び膝で全部破壊できるんだよな、こいつら。まあ、ドラパはダメ押していける。で、こうなると、で、アーマーガーが、怖いんだけど、ロトムで対処できる。あとは、特殊が強い、なんだっけ、あの人、サザンドラも、この人、ロトムで見れるって感じで、割とこれでいけるんじゃないかって思うんですけどね、対戦、よろしくお願いいたします。いやね、ヒトムを、正直ね、なんか、ミトムとかにしてもいいのかなとかって、
思ってたりしてるんですけどな、結構ねやっぱギャラがきつかったりするんで、あとなんかね全体的にやっててガオガエンが増えましたね。ドラパから来るか。だからこのゴリランダーはドラパが、もしなんだっけあれを持ってなければ、スカーフを持ってなければ相手より早いんで、トンボで帰って、やけどスカーフ持ってた時は怖いよな、トンボで帰ってみたいな感じでしようかなとも思ったんですけど、ただここ先発ドラパ来たってことは相手ね壁を張ってくる可能性もあるんですけど、これはちょっともし相手がスカーフ持っててダイモンジとか打たれた時が怖いんで、一旦ロトム引いて、あのねエースバーン引いて不意打ちで一発で倒すみたいな感じでもいいんですけど、あトンボしてくるか。じゃあまあここはロトム引きでよかったな。結構食らうな。そう、あのゴリランダーね、あの不可厳選が何回ぐらいやってたかな。あのねあのゴリランダーに関しては多分300個ぐらいで出たんですよ。ミトムに来るならこれはもう一回ゴリラバックだな。でゴリラバックしてウッドハンマーでいいかな。もし裏がなんか他のポケモンが来たとしても、とりあえずこれ一目で突っ張るのはなしで、ゴリランダー出して、ここに合わせて相手がなんか別のポケモン出してきたら、それはちょっとうまいけど、何してくるかな、スカーフトリックとか、ボールチェーンな、うめえな、うわ、食らいすぎじゃないこれ、メガネか、あ、急所か、まあまあまあ、そうか。いやー、ここで多分相手ドラパ出してくるよな、ドラパ出してくる読み、いや、相手がスカーフ持ってると怖いんだけどな。あー、ちょっと今の急所痛いな。急所でもあんな食らいますかね。ただ正直こう、まあこれはちょっと勇気のトンボだな。トンボでここつらいつらいよ。いやこれロトムっすね。ロトムに引いて相手がもう一回ボルチェン、ここトンボでその後ボルチェンしてくる読み、あーなるほど、突っ張ってくるか。じゃあどうすね、これロトム耐えないのでは。マジか、これちょっと相当きついぞ。とりあえずこれエースバーンにしてどうしよっかな。ダイマでもいいですね、正直言うと。ダイマでもいい。不意打ちすると相手のドラッパがもしダイマしてきた時が、ちょっと怖いんで、ダイマして、で、これはな、ジェット積まないと抜けないやつって、けどスカーフダルマがちょっとジェットしないと抜けないかな。だからここは、だから相手がね、引いてくる可能性もね、あるんすよね。で考えるなら、ちょっとダイマは怖いところではあるんだけど、ただなぁ、まあ、ダイマしますか、ダイマ、ダイアークかな。込み込みで、まあ、引っ込めるよな。で、多分認めなんすよね、ここ。そうなんだよな。って考えるなら、やっぱダイマしない方が良かったか、ダイマせずに、一旦不意打ちとか飛び座とかで様子見といた方が良かったかもしんないですね。ミトム多いですね、最近。やっぱその、エース版対策なんのかな、ミトムってわかんないけど。まあけど、少なくとも、そんなに、エース版に対して弱くはないし、あとはね、あれが増えましたね、ガエンが増えましたね、ガオガエン。なんか、やっぱ、けどね、飛び座だと飛ぶのかな、飛び座だと飛ぶもんですけど、これアークでリベロで、アクアザにして、いやけどね、意外とね、なんかここ数日めっきり、わーけど強え。これとりあえずジェット積んで後続見る感じにしますか。いやけどジェットじゃ死ななさそうだな。なんかこれナックルーツはやっぱジェットフィッチだし、フィッチじゃないわ、これあれだし抜群じゃないし、とりあえずこれ格闘打っといて。ただな、これ裏にねヒヒダルマがいると結構きついんですよね。ジェットを積んどけば結構楽なところはあったんですけど、ただこれあードラパとどっちが早いかな。多分ドラパよりかは、相手が最速にしてるならばドラパの方がエースバーンより早くて、ゴリランダーをなー、あんだけ削られたのが、あのボルチェン急所がかなり俺的には痛いんすよね。でドラパ、ここは相手がダイアークしてくる可能性も、あるんですけど、そうだな、これ相手がダイマしてきた時が多分削りきれないと思うんで、いやってか普通にあれか、ダイジェットでも削りきれんかな。不意打ちどんなもん食らう、ほぼ食らわんよな。こっちが今何タイプになってるんだ、格闘タイプになってるんでほぼ食らわない。これダイアークでとりあえず、この人は落とすんだけど、ここでダイナー切れるんで、裏がヒヒダルマじゃなかったらワンチャンあるんですけど、ヒヒダルマだと相当やばいですね。そう、あれ話したっけ、多分途中で話終わってたから話すと思うんですけど、今ねゴリランダーの色違い1000匹くらい孵化してるのかな、裏でちょくちょく孵化す。あー勝てるんじゃないか、これ。なんか相手が悠長に積んできてくれるのであればワンチャン勝てる筋があって、でダイマされたとしても飛び膝を外さなければ裏のゴリランダーの
あれもなんだっけ、馬鹿力とか回して倒せる可能性が結構高かったりするんですけど、大魔してくるよな、まあここは。だからこっちが A1 段階上昇させてるんで、いいダメージを与えてくれると思うんですよね。まあワンチャン急所当たれば、一撃で倒せそうな気もせんこともないですけど、あーけどなー。まあ身が発動するからな。あ、とりあえず巨大ではない。普通の大魔か。普通の大魔カビなんか久々見た気がしますね。まあそんな感じで、なんか1000匹ぐらい孵化させて、1匹目は300匹で、色出て、次700匹出して、ちょっと頼む。とりあえずここ当てろ。90% って結構かなり高い確率で外れるから、OK。当てて、にゃーん、あー、ギリが取れないなー。けど、あ、これ、あ、じゃあ、勝てるわ。これ、オリアンダーで終わりだ。エースバーン、とりあえずこれ大最高。いやー、じゃあこれ、いや、勝てるな、勝てる。オッケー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 。ゴリラが、まあ、スカフ持ってなくても、カビゴンの、カビゴンよりかは絶対早いんですけど、とりあえずこれエースバーン犠牲にして、ゴリランダー出しの上から、まあ、バカ力なりドラムアタックなり打って終わりっすね、これは。まあ、念には念をってことで、バカ力打って、ときますか。相手ダイウォール、まあっていうか、まあこれ勝ち確っすね、どう考えても。相手何を知ってこようと、これ多分勝てると思うんで、これバカ力打って GG エンドですね。はい、バカ力ブルルってことで、引き続き夢色厳選頑張ります。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。チャンネル登録高評価の方ぜひよろしくお願いいたします。ほぼ毎日ポケモン動画出しております。でゃっとかに交代してくるようであれば、これドラムの S 下げが安定するんで、あーけどまあ肯定するとしてもあれかな、ボルチェンから入ってくるかなって考えるなら、これワンパンいかん。うわー、これウッドハンマー打てばさ、絶対ロトム殺した場合、これゴリランダの役目は割と終わってるんで、これドラムドラムで落とせると思うんですよね、カバ。うわ、ギリ無理だな。刺さったらもう、とことん強いんですよ、こいつ、マジで。ドラムアタックで、相手は交換すれば S 下げられて、大体はこっちが上いけるし、こんな感じで、まあ、カバルドンとかミトムとか、あとドリューズ絶対勝てないですからね、カバルドンじゃない。ゴリランダに対して。あ、そっか。リオ、あれできないじゃないですか。こいつが地面タイプだから、電気タイプの技は効かないってことで、一旦これはゴリラを犠牲にして、